1から10まで覚えていますか？復習です。言いましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。できましたか？月の名前。1月、1月、1月。2月、2月、2月。3月、3月、3月。4月、4月、4月。5月、5月、5月。6月、6月、6月。7月、7月、7月。8月、8月、8月。9月、9月、9月。10月、10月、10月。11月、11月、11月。12月、12月、12月。9月、ブー。9月。今日のまとめ。1月、1月。2月、2月。3月、3月。4月、4月。5月、5月。6月、6月。7月、7月。8月、8月。9月、9月。10月、10月。11月、11月。12月、12月。今日はここまで。またね。